者の傷を癒したまえ。違う。
クレイマー様、もう少しで準備が完了します。早くしろ。敵もでも怖がってはいられないわ。強くなれたのかしら。を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。勉強した甲斐があったかな。バカな。イメルダ様に預かった部隊が。
こんなところまで。工作兵、橋はまだ落とせんのか。これ以上はやらせんぞ。